どうも、淡路のきのこ屋です。食金から140日目、今日はワッパーですね。切った隙間から椎茸が発生するかどうかの実験役を担ってくれてます。ではおなじみの見定めタイムですが、抗菌水を溜めてて濡れるので、このまま観察していきます。この抗菌水に関しては概要欄のリンクから別の動画で解説してます。カビは生えてないですし、乾燥もしないですよね。でまさにお手本のような綺麗さです。穴は合計18個開いてます。押してもしっかりと反発してくれますね。そこは抗菌水であんまりよくわからないです。上は全く問題なしですね。以上からワッパーは4個、18分の4個出てくると予想します。意外と少ないなと思われるかもしれませんが、一つ気になる点を言うなら、椎茸は発生するにはショックが必要なんです。この抗菌水で常に湿ってるということは、水分によるショックはほとんど意味がないかもしれないんです。なのでその分水につけても発生する椎茸の数が減るかなと思います。それも踏まえて4個としました。椎茸キャラ塚は現在9キャラ、各キャラの説明は SNS に載せているので下の説明欄から見てみてください。はい、今日は以上です。浸水日まで69日、見る椎茸のビデオログを毎日更新してます。参考になれば幸いです。ご視聴ありがとうございました。ではまた。